勝川栄一です。靴作りは毎日の仕事。生命力を感じる比較の線を見たときにひらめいてニベレーザーを作った。靴は人生でいろいろな道を歩く道具。自然は生命の源。都市の自然の中でインスピレーションを発見する。そしてそのインスピレーションを靴作りに生かす。靴作りの一番難しいことは心に感じることをユニークに表現することで、それらからもインスピレーションを感じる。それらのインスピレーションを靴で表現する。靴作りは簡単ではない。一心不乱に一生靴を作り、仕上がりを待つお客様を裏切らないために、全身全霊で集中し、日々精進する。古いものが好き。経年変化はものを美しく変化させる。ものを大事に長く使えば愛着が湧いて簡単には捨てられない。私は靴の修理の仕事をするから、エコロジーを考えている。一生使えるものとして修理するので、長く使ってほしいと考えています。そして今日も都市の自然の中で生命の意味を探し続けたいと思います。